寂しいな、なんか。着火台があればつくでしょ。チャッカマンがつかないっていうね。ちょっとね。そうですね。とりあえずね、焚き火で温まりたいですよね。あったかい。ブリジンさん、これ乗せるの忘れてたよ。これ。浮いちゃってんだよ。あぶね。ああ、いけるか。滑ったことあるけど。本当にあったっけ。あったよ。これキャップであったの。これか、これでも焼いちゃおうよ。これをそこに乗っけて、え、怖いな、オリーブオイルの。怖い、危ねえ。あ、でもウインナーだから別に勝手にこのなんで割り箸走ってた。だって今までそうだったじゃないですか。ああ、直火焼きスタイル。すごいな。すごいね。あー、やばいやばい。これもっとこう持てないじゃんね。お、さすが火とコーヒー担当。いや、風すごいな。じゃあ、いただきます。もう焼いちゃえばこれ。よし、チャーハン焼こう。車の中。クルチンさんお願いします。火が危ない。働くね。おめえが何もしねえんだよ。社長がいたら多分顔突っ込んでます。おこげがいい感じですね。普通に美味しい。
まい。もっとと